前は俺にとって水みたいな存在。たまにはコーラやオレンジジュースも飲みたくなるけど、毎日飲むのはやっぱり水だなって。安定っていうか飽きが来ない、そういう存在だなって。は？何それ、遠回しに浮気したいって言ってる？てか安定とか飽きないって何様、私のこと好きだから付き合ってるんじゃないの？何その、1軍はいけないけど2軍で妥協した結果やっぱ安杯だよねみたいな言い方。たまにはコーラも飲みたくなる。あっそう、じゃあ飲めば。こっちだって毎日テキーラ飲みてえわ。まあでも女が浮気するときって浮気じゃなくて本気だけどね。世の中にはお前より可愛い子も性格いい子も料理がうまい子もたくさんいるけど、その中で俺はお前を選んだ。いや何様だよ、お前より可愛い子誰だよ。可愛いのも性格いいのも料理がうまいのも私が一番じゃないの。そもそも誰と比べてんの、元カノ、元カノなの？まず選んだって何、どこから目線で物言ってるんですか、何様ですか。そして可愛くて性格もいいか、お前なんか眼中にないから。お前が勝手に選択肢に入れてるだけで向こうから全然眼中にないから。いつから自分を選べる立場だと錯覚していた。心配すんなって、あいつは男みたいなもんだから。いやだからお前にとっては男みたいな存在かもしれないけど、不思議上はちゃんと女だから。性転換でもしない限りしっかり男と女だから。しかもそういう彼氏の前をぶつく自称男友達大池さわさわ、一番立ち悪いから。男友達みたいに私を演じて考慮してきて、それに彼氏が気づいてないパターン一番厄介だから。女として見てない、信じられないね。私の元彼女として見てないって言ってた女と付き合いましたけど。ね、達也また浮気したんだって。俺一回も浮気したことないんだよ、すごくない？いや当たり前だろ。え、何、浮気したことないかすごいって。そもそも男の浮気はしょうがないみたいな考え、何、何もしょうがなくねえよ。当たり前のことを自慢してくんな。じゃあお前、ねえ俺人殺したことないんだよすごいって言うのか。言わねえだろ。当たり前のことをして褒められようとしてくんな。あと浮気した友達と自分を比べるのやめろ。テスト帰ってきた時に明らかに自分より点数低さないと、お前何点だったって聞いて安心してるやつと一緒だから。下と比べんな、上と比べろよ。え、じゃあ世の中には毎日迎えに来てくれて、夜寝る前まで電話してくれて、お風呂上がりに髪の毛乾かしてくれる男の人たくさんいますけど、そういう人たちとは自分を比べないんですか。なるみは俺にはもったいないくらいいい子だから、もっと幸せにしてくれる人と付き合った方がいいよ。出たー、言い過ごしてるけど自分は嫌われたくないですね、自転車やつ。もっと幸せにしてくれる人誰、紹介しろ。大抵このセリフ言ってくる男子絶対もうすでに次の女見つけてるパターンだからね。俺にはもったいない言ったな。じゃあもう誰とも付き合わないよね。だって私レベルでもったいないとか言ってるでしょ。もう付き合える女いないじゃん。そもそもお前が付き合ってた女十分最下層でしたけど、とりあえずって十分相手のこと傷つけてるくせに嫌われたくないか、どんだけわがまま。別れた後悪口言われたくないでしょ。安心して、クソほど言うから。